さあ両チームサイドラインから出まして、まもなく後半戦の再開の時を迎えようとしております。前半を終えまして、山口大学13点、山口東京理科大学3点とその差10点という状況になっておりますが、しかし双方とも攻守ともに素晴らしいプレーを参見させております。状況によりましては、この状況が逆転する可能性も十分にある、その後半戦まもなく開始となります。後半は山口東京理科大学のキックオフで試合再開する形となります。キックオフをいたしますのは山口東京理科大学52番のプレイヤーが務めます。さあ山口大学リターンに入ります。中央付近駆け上がらんというところでしたが、自陣25ヤード付近で仕留められまして、この位置からのしかし山口大学の攻撃に変わります。さあまず後半最初の攻撃権を得ましたのは山口大学となりました。ボールオンは自陣26ヤードから山口大学ファーストダウン10。まず山口大学オプションプレーを展開しようとしましたが、そのクォーターバックに強烈なプレッシャー、クォーターバックなんとかランニングバックにピッチしましたが、これを最終的に山口東京理科大21番が仕留めまして、約3ヤードロスに変えています。まず最初の山口大のランプレーを山口東京理科大見事に対応しました。この点先ほどのハーフタイムが効いてきたかもしれません。山口大学セカンドダウン13。さあ今度はパスプレー、このパスは成功。クォーターバック10番ワイドレシーバー44番にパスを失礼しました、パス不成功です。44番にパスを投じましたが、このパスキャッチできておりませんでした。パス失敗となりまして、サーダウンに変わります。サーダウンです。サーダウン、このサードダウンでクォーターバック10番パスを投じようとしましたが、しかしターゲットを見つからずスクランブル、走力により突破を図らんというところでしたが、結果的にフォースダウンに変わります。さあどうやらフォースダウン5、フォースダウン7の状況ですが、ここで山口大学はこの攻撃を最終どのような形にするでしょうか。パントフォーメーションを取る模様です。
山口東京理科大学はハーフ付近でこのボールを抑えまして、この時点攻守交代となります。攻撃権変わりまして、今度は山口東京理科大学と変わりました。まず最初の山口大学の攻撃は結果的に3アンドアウト、3回で攻撃終了という形になっております。さあ今度は山口東京理科大学の攻撃に変わります。ボールは相手陣49ヤードの位置にセットされました。ここからの山口東京理科大学の攻撃、山口東京理科大学ファーストダウンテン、さあまずオプションプレーから入りました。ここはランニングバック99番にピッチしまして、右オープンを99番つきまして約7ヤードのゲインに変えています。キャリアは99番の脇坂でした。山口東京理科大学セカンドダウン3、さあランニング枠にトスをし左オープンを掴むというところでしたが、これはプレーが乱れました。約2ヤードロスに変わっております。山口東京理科大学サーダウン5の状況に変わります。ボールオンは相手陣45ヤード、ここでパスプレーを展開しました。前半から好調でした中央へレシーバーを飛び込ませるパスプレー、これ見事に通りまして攻撃権更新です。山口東京理科大学攻撃権更新のファーストダウンを獲得しております。さあ後半の最初のシリーズを結果的に継続する形に成功したのは山口東京理科大学となりました。ボールオンは相手陣32ヤードの位置にセットされております。山口東京理科大学ファーストダウン10、今度は山口大学がディフェンスで見せます。中央のランプレーを敢行しましたが、ここを44番チャージしまして最終71番が仕留めまして、このランプレーを阻止しております。チャージをかけましたのは44番の雪竹、そして仕留めましたのは71番キャプテンの井上でした。山口東京理科大学セカンドダウン10、ここでクォーターバック24番プレーアクションから左にロールアウト、相手のディフェンスをかわして左オープンに展開して、そこから奥に走り込んだ99番にパス、これを99番見事にキャッチしまして、そのままエンドゾーン駆け込みタッチだ。山口東京理科大学見事なパスプレーにより6点返す形に成功しました。さあこれよりタッチダウンの後のワンプレートライ4ポイントに入ります。このキック決まりまして1点追加、山口東京理科大学10点、山口大学13点となっております。浜田さんは非常に対照的な後半戦の立ち上がりという形になりましたね。片方山口大学は3回の攻撃で終了する形になって、返す刀山口東京理科大見事に攻撃を積み重ねまして反撃となります。タッチダウンを決める形になりました。
非常に見応えある攻防戦となってまいりまして、さあ得点差が3点となり面白い展開になってまいりました。山口大学はこの状況を再び返しまして、自分たちの有利な状況を重ねる形になるかなるでしょうか。山口東京理科大学のキックオフで試合再開となります。リターンに入る。しかしこれは大きなリターンになりませんでした。山口大学自陣33ヤードからの攻撃に変わります。山口東京理科大学は最初の山口大学の攻撃をしっかりと止めて、はい、でパントでいい位置を得て、そして見事なドライブでね、最後のタッチダウンパスも本当に綺麗にパスが決まりました。はい、まあ、後半の主導権を、ね、握るというのは非常にゲームの展開の上で大事なんですけども、はい、それを打開するためにはここ山口大学一つの正念場だと思います。はい、その意味でもこのシリーズは注目です。山口大学自陣33ヤードからの攻撃。さあまずランプレーから入ります。ランニバックにハンドオフしまして、ランニバックが左オフタックルを突破、味方ブロッカーを引き連れながら約10ヤードを獲得しまして、一発で攻撃権更新としています。山口大学ファースター、まず力強いランを決めたのは99番のウコンでした。経済学の 3回生です。山口大学自陣44ヤードからファーストダウン10。今度はカウンターを入れまして、ランニングバックが88番に託しました。88番ブロッカーを生かしながら約8ヤードから9ヤードのゲインを果たしております。88番は小山です。理学部の2回生が今度は決めております。ディフェンスもファーストコンタクトはいいんですけどね、その後のパックが甘くて逃げられるとこありますよね。ああ、なるほど、タックルのテクニックという部分ですね。さあここで大技を披露しました。リバースプレーです。一旦逆方向にランニングバックを振って、その反対側に走り込んできたランニングバックに託してカウンターを決める大きなエンドアラウンド、外に回るランプレーを決めました。これを託された44番見事にその期待に応えまして攻撃権更新です。山口大学ファースター、見事リバースを決めたのは44番の雪武でした。ディフェンスでも好調な選手雪武が今度はオフェンスでも活躍します。さあ相手陣に39ヤードに入りまして、山口大学ファーストダウン10。ここでランプレーを重ねようとしましたか山口大学、ここでプレーを展開するその直後、山口東京理科大ディフェンスラインが素晴らしいプレッシャーを変えましてボールファンブルを誘発しました。そのボールを山口東京理科大抑えまして攻撃権奪還する形に成功しています。攻撃権変わりまして山口東京理科大の攻撃に変わります。非常に大きなプレーが決まりまして、山口東京理科大学再び攻撃を得る形になりました。ボールオン自陣44ヤードから山口東京理科大学ファーストアンテ。パス不成功。ここで中央へ走り込むレシーバーにパスを投じましたが、これはしかし山口大学がパスカバーしましてパス不成功となっています。さあ攻撃を奪い取る形に成功しました山口東京理科大学、このチャンス生かさんとセカンドダウンの攻撃に入ります。
は山口大学ナイスディフェンス。ランニー枠8番の総力に期待戦とハンドオフしましたが、ディフェンス陣が殺到しまして、このランプレーを1ヤードロスに変えています。左サイド流れてからのディフェンスの集まりが良かったですよね。この点は山口大学もディフェンス陣が山口東京理科大の攻撃にマッチしてきたというところでしょうか。山口東京理科大学サーダウンイレブンの状況に入ります。ラストリフ、インターセプト、ターンオーバー。ここで山口東京理科大パスプレーにより状況を打開図りましたが、これを取りましたが山口大学4番、インターセプトにより攻守交代、攻撃権変わりまして山口大学に変わります。ターンオーバー。いいディフェンスでしたね。ラッシュを3人にして、はい、後ろを固めて、はい、パスを奪い取ろうという作戦が、見事に実ったかなというところだったと思います。はい、このチャンスをもう一度生かしたいですね。はい、さあ山口大学が今度は攻撃を得ます。ボールを自陣42ヤードからのファーストアンテン。まず中央のランプレーを投入しました。しかしこれは山口東京理科大も対応しております。ゲインは約1ヤード程度にとどめました。キャリアは88番の小山でした。山口大学セカンドダウン9、ボールオンは自陣43ヤード。パス不成功、しかしイエローフラッグ、反則が発生しています。さあこの反則は果たしてどちらのチームにあったでしょうか。パスインターフェランス、山口東京理科大学10番、プレビアスから15ヤードのペナルティー、ファーストディフェンスの反則です。パスインターフェア、ボールが前パス浮いている間に相手選手に接触妨害をしたという反則です。この結果プレー開始点から15ヤードのバッターを受けまして、結果的に自動的に攻撃権更新を許す形になります。山口大学15ヤード前進しファーストダウン獲得です。さあ相手陣に入りまして、山口大学相手陣42ヤードからのファーストアンテン。ナイスダウン、ファーストダウン。ここでクォーターバック10番自らのキープを展開しました。左に展開しランニングバックをブロッカーに引き連れて左オープンへのランプレー、これが決まりまして攻撃権更新です。山口大学ファースター、ここは力強い論でまず攻撃更新を取ることにいたしました。10番は木下、経済学部出身、経済学部の3回生です。さあ相手陣28ヤードに入りましたの山口大学ファーストダウン10。しかし今度は山口東京理科大が見せます。中央のランプレーを山口東京理科大77番が立ちはだかり、このランプレーをノーゲインと変えています。素晴らしい対応したのは77番の奥畑でした。機械工学、工学部の4回生です。第3クォーター終了です。ここで第3クォーター終了となりました。第3クォーターを終えまして山口大学13点、山口東京理科大10点、その差3点の状況で最終クォーター第4クォーターに移ります。